どうもー、小泉でーす。届いたね、やっと。やっとね、うん、ツイッターでも言ったけど、まあ、ツイッター見てる方は、うん、何が届いたかっていうのは分かるかもしれないですけど、はい、まあ、早速もうちょっとね、もうだから最初喋ってもあれらしいと思う、うん、今回レビューしていくのは、はい、ゴジラ。うわー、まず上行った、上シュリーン。いや、そんなにない言って言って言って、前回、うん、レビューさせてもらった BB スタイルを出してる SXK さんから出てるバンダムボックス、うん、そう、これが気になってたのよ、ね、やりたいなと、うん、ちょっともつなしながら見たのきますね。これがやっぱり見てワクワクしたからこそ前回 の、 あの BB スタイルをレビューしたっていうのもあるし、うん、で今回これをレビューしたいなと思ったからっていうのもあってあのレビューしたんやけど、うんうん、まあとりあえずもうな、早速な、早速ちょっとも開けたいから、うん、うん、早く使いたい、うん、そうやな、うん、だからなんかちょっと手元で手元で紹介していいでしょ、セメンデンネンお前それでよういけんと思うよいや、おい、ね、はい、ということで、はい、早速、手元で開封していきたいと思います、はい、よっしょ、もうね、ビニールは破ってすぐ開けれる状態なんで、オッケー、行こう、はよ、まあうるさい、はよ、まあ、横はこんな感じかな、うん、で後ろに何が入ってるかっていう感じで書いてるね、まあ、うん、バタンボックス本体、リフィラブルタンクユニットとか、うん、まあ、いろいろ書いてますと、うん、なので、まあ、とりあえず開けていきます。もう早いね、もう、まあ、開けたい、もう開けて、読まれへんし、開けた、開けた、なん、はい、パンじゃん、ということで、まずはこれが、ユーザーズマニュアル、うん、全部、まあ、英語です。英語やな、まあ、日本語ないな、日本語はないですね、うん、で、まあ、ここに、まあ、パッと分かるディスプレイですよとかなんですよっていうのが載ってます。はいはいはい、完全な英語やな。次は、はい、ワランティーカードね、まあ、こういったこと気をつけてくださいねっていうことが書いてるっていうやつ、うんうんうん、で、もう分からへんね、こっちが、クオリティパスカード、まあ、あのちゃんと検査通ってますよっていうようなやつやと思います。オッケー、はい、はい、はい。じゃあ、本体の前に、オッケー。これちょっと何かわからないので、後で一回見てみます。これ何なの？これ何やろな、この台座みたいなやつ。うん、で、台座っぽいのかな。まず前回 BB を、レビューした時にも入ってた、うん、カンガーのコイルを使うための、うん、チャンバーというか、うん、煙突みたいなやつ。そうやね。うん、で。もう一つが、はいはい、アスパイア、アスパイアのノーチラスコイルなんかな、コイルを使うための、うん、チャンバーと、あと、もともと出来上がってるリビルへ、うん、コイルがついてます、うん、これね、リプレイスメントコイル、リプレイスメントコイルがついてて、うん、これがアスパイアのチャンバーになってます、うん、ノーチラスって書いてた、裏に、あ、ノーチラスね、うん、ノーチラスのコイルらしいです、うん、で、はい、こちら、オーリング類と、うん、ね、多分デッキのネジやと思います、うん、ネジ、まあ、何年デッキのネジがあるかっていうのは多分本体説明するときに分かると思います、うん、あとこれあれやな、タンクのタンクのガラス部分、ガラス部分のゴムやね、ゴムやね、開封、うん、みたいなのも入ってます、うん、オッケー、はい、よし行こう。じゃん、僕はね、もうオレンジが好きやから、オレンジね、オレンジがあったんで取り付けましたね。色も結構いろいろあったよな、面白い、違う、ギャグじゃない面白いとか言うな、お前これお前切られへんやろお前今の流れで言ったら、まあいろんな種類の色があって、うんうん、まあ、緑とか、うん、あとなんかゴールドみたいな、うん、なんかやつとかで、コージーが買ったやつはこれはシルバーね、シルバー、シルバー買ったよね、で真っ黒もあるし、うん、こうオレンジもかっこええし、オレンジ良かったな、ええな、かっこええ、こんな感じね、シルバーはこれね、はい、で本体ちょっと見ていきます。はい、まずボタン部分ね、うんうんうん、まあここがパフボタン、パフボタンで、うん、パッと開けたらあの BB スタイルと一緒やね、一緒の感じでパネルが外れる感じ、ね、外れて、でここに USB の、うん、あのケーブルが刺せるようになってる、はいはい、USB ないな、 USB の、あ、そうやな、 USB の線はないな、今見る限りはミニ USB、 あの Android とかとマイクロじゃないの、あ、そうやな、マイクロ USB やな、ね、になってます、 Android とかを充電するのと一緒やね、はい、で、じゃあ裏いきます、裏行こう、はい、この辺でね、はい、これは前回
先ほども言ったように紹介した BB スタイルドとは違って、うん、18350、これ18350ね、今流行ってるね18350、まあ小さいのが流行ってるからかなんかしないけど、うん、なってます、うん、で、なんでここにボタンがあるかっていうと、ここにちっちゃいディスプレイがあります。液晶があるね、うんうん、でこれがドリップチップね。ドリッチは510510よね、うんうん、基本的によくある510になってます。ほな、ね、うん、好きなやつがつけれるっていう感じだね。こういうのちょうだい、こういうのないね。じゃあタンクを外していきたいと思います。タンク外すときはマイナスドライバーとかじゃなくて、ここをこの切り欠きのところにコインを合わせた方が綺麗に傷なく外せると思うので、うん、コインで開けていきます。普通になんかツイッターでさ、うん、なんか5円玉で開けようとしたら、うん、5円玉が歪んだっていうの見たんやけど、5円玉柔らかいからね。あ、そうなんや、うん、でも外開いたね今は。うんうん、オッケー、いいよ、いいぜ。うるさい、こんな感じで、はい、いいぜ。上のここのネジが外れたら、このタンクが、うん、こうタンクが取れる、ポンとボロタンクって言うんやけど、これが外れる。こういうのボロタンクって言うんだよね。そう、うん、なってますね、うん、さっきの回合もここはこれ現状は赤やけど、うん、黒になるような回合もやと思う、ね、あ、これね、うん、このさっきのこのなんかちょっとなんかイガイガしてるやつ、イガイガしてるやつ、そうそう、はここのタンクのこのこの回合もね、回合もです、うん、で、まあリキッドチャージはここのガラスをこういう風にずらしてここからリキッドを入れるっていう形ですね、うん、で、まあ、今回またビルドしていこうと思ってるのは、まあ、前回 BB スタイルでもやったんやけど、うん、これこうスッポッと下から押してこれピュッて抜けるから、でこれ、うん、これね、うん、これ、うん、これが何かというと、ここのプラスネジを、うん、まあこう開ける、緩めると、うん、ここが外れてデッキが出てくると、そう。もうでもほぼこの間の BB と、うん、BB スタイルドと同じ、ね、入ってるものは多分一緒やから、うん、シングルやね。そう、シングルデッキ。シングルデッキやね。うん、で、前回見せるのも忘れてたんやけど、ここが、ごめんなさい、ここがエアフローコントロールになってて、うん、これでエアフローがこう調整できるっていうね。そうそう。なるほど。こんな感じ、ね。もうスポンって抜けて、これでエアフローがいけるとコントロールできて、実際このさ、うん、この底、うん、この底の部分がポジピン代わりになるってことやね。ああ、そう。ほんでポジピンがここに当たって、うん、マイナスはこれでこう、この上がこのマイナス扱いね。ここでこう通電することによって、うん、アースになってマイナス扱いになると、うん、でこれがこっちがポジピンのプラスってことやね。そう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 、うん、で18350、うん、電池が18350、ね、電池が18350ですね。で上がプラスで下がマイナスって書いてくれてるんで、うん、間違えないようにこう入れてください。こんな感じで、もうついたね、はい、で12345でシステムオフで、うん、12345で電源オン、うん、5回押し、だから最初電池入れたら勝手に電源つきます、うん、5回で電源切る、うん、で123で反転、123で反転、液晶の向きが反転するってことね、うん、でこの上げ下げボタンを同時押しで、パワーのロック、パワーのロックってことは普通にワッテージとかが動かせなくなる、まあロック、パフボタン、パフが効く、効くんだね。ああ、システムオフだとか、はい、うん、でもう一回同時押しでロック解除、解除、はいはい、ロック解除になったらこうワッテージができる。で最大は 30W、うんうん、で最低は 30W いったら上押したらもう 5W に下がります、うん、これじゃあ下押したら 5W から下にやったら30に行きます。 5から30、ね、そう、はいはい、こんな感じです、はいはい、ということで、うんうん、で今あれが何か気づきました。さっきの台座みたいなやつ、例の銀色のやつ、銀色のやつ、はいはい、これが何に使うかというと、うんうんうん、このエアフローリングを外して、はいはい、ここの銀色のパーツ、これあら取れんねん、外したら、うんうん、ここで、うん、ネジが出てきます。はいはい、でこれをビルドするときにホームメーターに乗せたりするように、うん、ああなるほどね、うお考えられてんな、これを使うと、
なここが510やから、はいはいはい、510なのか510か、うんうん、なので普通のオームメーターに乗せたりとか、後前座に乗せたりとかできるってことだね。いう形になってます。ああ、そうなんや。素晴らしい。うん、ということで、これを使ってビルドしていきたいと思います。スッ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 はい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 。恋の罠を仕掛けましょう。バックザピーナッツまた出た。お前これやめろよ。はいはいはいのところから切るからな。さて、何の、ということで、うん、ビルドしていってリキッドも入れて、はいはいはい、うん、できましたので、できたね。吸っていきたいと。ちょっと苦労したよね。あ、そう、苦労して、うん、何が苦労したかっていうと、うん、先ほどあの手元の動画でも解説したように、うん、これを前の、うん、これをつけて、うんうんうん、オームメーターとかに乗せてビルドをするようになってるんですけど、うん、はいはい、オームメーターの種類によったらちょっと読まへんやつがあって、うん、なんかポジピンのデシロとかいろいろな問題があると思うんで、その辺ちょっと、うん、あまりおすすめはしないですけど、うん、例えばお持ちのオームメーターに合えへんかったら、うん、別のお持ちのテクニカルモッドに、レギュレーテッドモッドに乗せてみて、うんうん、いけるんであればそちらを使って、うん、まあ、最悪ドライバーもせなあかんから、うん、まあ、それでやってもらってもいいかもしれないですね、うんうん、ちょっと苦労したな、うん、今そのオームメーターしかないって言った人に関しては、ここをここのこの面を削ったりとかしてポジピン出るようにとかせなあかんかったりもするから、大変やからな、ちょっとな、うん、できればいろんなモッドで試してみたりとかもありかもしれないです、うんうん、ということで、はいはい、まあもう一度出来上がったんで、うん、これ可愛いですね、うん、でこっちいいよな、サイズ感がマジで。オレンジが可愛い。で吸っていきたいと思います。何ワット？25ワット、 0.74 オームの25ワットでいきます。美味しい、美味しい。なんでも美味しいってなれへんの？なれへん、別に。嘘やん。うまい、美味しい、美味しい。まあでもその構造的にはさ、あの前回レビューしたのものに近い。そうやね、BB スタイルに近い、うんうん、けど、うん、まあ言えば18350ということで、うん、バッテリーの持ちは悪いかもしれんけど、コンパクト、うん、めちゃめちゃコンパクトで持ち運びしやすいし、うん、もうタバコよりも小さいから、ちっちゃいな、タバコの箱よりも小さいから、うん、ほんまにコンパクトやし、いいよ。このドリチンも結構ノーマル、もともとついてたドリチンやけど、うん、結構加えやすくて、うん、内径も狭い、わかるかな、内径も狭いから、うん、結構味も出るし、うんうん、いいと思う、うん、まあまあな、18350やけど結局よう言っても 30W までしか出されへんから、そう、最大 30W しか出されへんから、うん、まあまあ、持つやろうなとは思うし、うんうん、すごいいいモッドやと思います、うん、すごいワクワクして買ってやっと届いてビルドして、うん、すごい今ウキウキしてる。いいよな、嬉しい、すごい、うん、まあオレンジばかり、まあこれシルバー、シルバー、うん、シルバーもいいと思う、うん、オレンジもいいしシルバーもいいし、いろんな色あるしな、うん、そう、うん、なんかその俺はあのインターネットで買ったんやけど、うん、そこはあったら結構いろんな、うん、色もあったよね、まあ、僕ら海外サイトから買ってるから、うん、でもそこでも緑とかも、うんうん、あったよね、なんかブロンズみたいな色もあったから、うんうん、まあその好みに合わせたり、うんうん、それこそ何台か持ってそのファッションに合わせたりとか、うん、いいかも、全然いいかもしれへんから、うん、すごいおすすめというか、うん、まあ今流行ってるしね、おすすめされんでも流行ってるから分かってるよっていうところもある、うん、でもなんかその買いたいけど それなりに国内とかで買おうと思ったら、まあまあいい値段するよねって思うやん、うんうん、まあ、そうやね、うん、だからまあ手届かへんなって、手届かへんなって、まあ、でも欲しいから、うん、どんなんやろなって言ってこのレビューを見ていただいてる方、気になってる方、まだあんまりレビューしてる人もおれへんから、うん、すごい国内日本人でデビューしてるの僕らが先かもしれへんから、うん、気になってるなって欲しいなって思ってる、うん、そこのあなた、さっき冒頭で1個、うん、でこれ私のね、スケがオレンジ、コジがシルバー、2個、うん、でもう1個、もう1個あったよね、うん、あった、うん、それがこれ、うん、これ色は黒なんですけど、うん、これをプレゼントしたいと思います。おっと、プレゼント、まさかの
自腹っていう、自腹でね、小遣い、小遣いベイパーが自腹、ほんまにね、うん、あの見てここまで見てくれた方、うん、方が、うん、対象になってる、対象になってる、うん、まあ後で応募方法は言うんやけど、うん、ところで、酔わない、弱い、まあまあまあ、でも今話題やから、うん、やねんけど、まあ実際ちょっとごめんなさい、用意できたのが1個やから、ね、バンタンボックス自体はね、バンタンボックス自体1個やから、うん、1名様限定やね、うん、まあ弱ない、弱い、お前さ、うん、弱ない、舐めてもらったら困んな、お前、おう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 、まあちょっとこれ一旦置きますね、一旦置いて、うん、おうおう、この前回に、うん、レビューしたちょうど1本前の動画、そうやね、前々回は同じ SK さんの BB スタイルなんだけども、うん、これ1個前にレビューしたの覚えてる、うん、覚えてるよ、うん、言うてめっちゃ有名なやつだろ、有名なやつ、ホイトモットさんが出してる、うん、18mm、 18mm、 まあえらい細かく言ってるけどRDA、 18mmRDA、 うん、うん、あれ、まあ、俺使ってたよ、うんうんうん、レビューで使ったの、うんうん、実は俺2個買うてんねん、贅沢なやつだね。あんなみんな1個でも必死に取り合いみたいになってたやつ、うん、そうそう、うん、まあまあもう買う時点で2個も同時に買ってるわけだ、なるほど、うん、もうそれはなんかまあその 18mm 俺用じゃないの、俺用、お前用じゃない、あそう、別にお前用じゃない、ちょっとまあ気に、まあ気に入ってるのはあんねんけど、うんうん、まあこう最近その 18mm のサイズのものあんまり使うことがなかった、はいはい、で1個でちょっとこと足りてる、実際、はいはい、まあまあ、ERDA でだから、うん、2個あるうちの1個俺もう未開封なの、未開封、もう新品のまま、うん、こちら、はい、これ、うん、もう1名様、ごめんなさいね、これもい余剰で1個だけだから、これも1名様、1名、2つを1名じゃなくて、うん、各1名ずつ、おということは合計2名の方、合計2名の方に、うん、これとこれ1人ずつね、1人ずつプレゼントします、当たると、お素晴らしい、そうやろ、これはだって両方とも話題や、うん、話題し、まあ、うん、こっちはもう、まあ、まだそのセカンドバッジが出てないから、うんうん、今なんか 22mm を発売するみたいな感じになってるけど、うん、まだ 18mm はセカンドバッジが出てないから手に入れへん、手に入らへん、うん、基本的にはね、うん、そうやね、でこっちはこっちで人気で、うん、国内でも手に入るようになってるけど、うん、結構手が届かへんなって、うんうん、まあまあ、まあ大台超えるって言ったのがいいけど、うん、金額するから、うん、ちょっとオーセンティックなモッドでもちょっと高い系のやつだから手が届かへんっていう人もおる中で、うんうん、もうマジで今回もうレビューすることを前提で買って、うん、かつ1個はもうどなたかにやろう、プレゼント企画やろうと思って購入したものなんで、ぜひ皆さんね、うん、応募してもらいたいと思うんですよ、ワクワクした方、方、うん、ぜひね、みんなずっと欲しいと思ってた方はぜひ応募してもらいたいなと思うんですよ、うんすうん、それではどうも、ありがとうございます、おい応募の仕方今の分からへんやんか、うとしいね、ごめんなさい、うん、応募方法としましては、うん、もうツイッターでツイートはしますけども、うん、応募方法はツイートしません、しない、うんうん、この動画のこの部分を見ていただいた方しか分からないような応募方法になってます、うん、で応募方法としましては、まず一つ目は、まず一つ目の条件、一つ目の条件、一応テロップ出すけど、うんうん、この、動画のアップしましたよという告知ツイート、うん、まあ、こじすけのというアカウントでツイートします、うんうん、そのツイートの、うん、ツイッターの、アカウントのフォローと、うん、そのツイートのリツイート、うん、これまず一つの条件です、こじすけのアカウントのフォローと、うん、この動画を告知する時の、うん、アップしましたよという告知のツイートのリツイート、オーケー、これまずこれが一つの条件、オーケー、で、もう一つ、二つ目が、うん、我々が今この動画を、うん、レビューしてる動画だったりの、うん、まあ、ゲーム動画、実況動画も上げてるんですけど、うん、この YouTube チャンネルのチャンネル登録、うん、ぜひ、うん、これは、うん、まず2つ目の条件、チャンネル登録が2つ目の条件、で、うん、このチャンネル登録をどうやって証明するかっていうのがまず最後の3つ目の条件となります、うんうんうん、その3つ目の条件というのは、うん、先ほど言ったフォロー&リツイートしてもらった、こじすけのアカウントでつぶやいたこの告知動画のコメント欄に、うん、チャンネル登録をしたスクリーンショット、うん、告知ツイートね、ま、
ツイートのコメント欄に、告知ツイートのコメント欄にチャンネル登録をしたスクリーンショット、うん、もしくは写真でもいいんですけど、うんうん、スクリーンショットの画像と、うん、バンタムボックスやったら1が欲しいです。うん、ホイトーさんの、ホイトーモットさんの18mm RDA やったら2が欲しいですと。と、うん、まあ、言っていただいて、うん、コメントしていただいて、うん、これが3つ目の条件。Okay. うん、まあ、まとめますよ。Okay. もう一回言い直しますよ。Okay. 1つ目が、はい、こじすけの Twitter アカウントのフォローと、うん、この動画をアップしましたという告知ツイートのリツイート、うん、はい、これが1つ目。1つ目、うん、2つ目が、うん、こじすけの YouTube チャンネルの、うん、チャンネル登録、うん、これが2つ目。3つ目が、うん、先ほど言った、リツイートしてもらうための、うん、告知ツイート、うん、この動画の告知ツイートのコメント欄に、うん、チャンネル登録をした証拠の、うん、スクリーンショットの画像を載せて、うん、バンタムボックスなら1が欲しいです、うん、で、ホイトーモット RDA 18mm やったら2が欲しいです、はい、というコメントを載せて、うん、これで応募完了です、うん、締め切りは、じゃあ応募期間は、応募期間は、うん、本日25日に、うん、6月25日に動画がアップされてると思うので、うんうんうん、そこから1週間じゃないな、うん、1週間もないもんね、うんうん、25日にアップすると思うので、うん、今週の日曜日、はいはい、まあ来週の日曜日っていうかな、うんうん、6月30日2019年の6月30日の、うん、深夜24時、うん、もう30日がもう終わるギリギリやね、そう、うん、7月1日になるギリギリ、うん、30日の深夜23時59分、そう、23時59分が締め切りです、うんうん、締め切り OK、 30日の23時59分が締め切り、はい、OK、 一応まあちょっと何言ってるかな、分からんかったもあれか、一応テロップは出してる、テロップは出してます、うん、概要欄には載せないです、うん、テロップには出します、うん、なのでそこが締め切りです、うん、で、抽選発表をいつにしよう、抽選発表は追ってツイートします、追って抽選発表の日はちょっと追ってツイートしますんで、ただ締め切りはその6月30日の23時59分、うんうん、で行きたいと思います、うん、ぜひね、はい、ちょっと皆さん応募していただいて、まあ、用意したんでね、うん、せっかく、まあ、これ、うん、チャンネル登録者数稼ぎやんけって言われたら、うん、そうでもある、そうでもある、うん、でも実際ベープを広げたいっていうのがあって、うんうん、ほんでこのバンタムボックスっていうのがすごい僕らも興味あって、うん、ワクワクするもの、うん、だから、うん、みんなにも手に取ってほしいし、うんうん、それこそさ前も言ったように、前も言ったっていうかその、リプレースメントのコイルを使えれば、うんうん、リビルダブルのデッキも最初からついてるっていう、うん、すごいいいよね、うん、その最初からいろいろ楽しめるものやから、うんうんうん、こそ進めたいし、うんうん、だからまあ全然クリアロとかで、うん、まだちょっとリビルダブルやったことないって、うん、クリアロしかやったことないって人もクリアロ感覚もで使える、うん、リプレイスメントのコイルも入ってるし、うん、これからステップアップしようっていう人にも、うん、そのリビルダブルをするのにも使えるやろうし、うん、初心者だけじゃなしに、うん、それこそ中級者上級者でも全然楽しめるモッドやから、うんうん、そうだね、うんうん、ぜひね、うん、でやっぱりちょっとね、これはもうほんまにねお礼みたいなもんで、ワクワクしたものをちょっと見つけたから、うん、皆さんにちょっとワクワクをお裾分けじゃないけど、うん、できたらなっていう、あ、まあ、1個注意点があって、うんうん、バッテリーはつきません、バッテリーはつかない、18350のバッテリーをご自身で用意してください、うん、はい、それはすいません、うんうん、一応それだけ、うん、ちょっとお願いします、はい、ということでわちゃわちゃなりましたけども、うん、先ほどの応募条件何回も巻き戻して見てもらってもいいです、うんうん、もうこれ以上は言わないです、もう言わない言わない、あの応募条件を満たした方だけが、うん、応募完了で抽選券を取ると、うん、でその中でこちら1名、うん、こちら1名、計2名、各1名ずつね、計2名の方にプレゼントしますので、うん、ぜひとも応募してください、うん、これ僕らやるやる詐欺とかじゃなくて、うん、まあ、前回
以前僕がやってた動画を見てくれてはる方とか、うん、僕個人のツイートを見てくれてはる方は分かると思うけど、うんうん、僕以前からやってますんで、うんうん、これちゃんとやりますんで、うんうん、はい、まあもうね別に準備してるし、してるし、あでこれは黒ですよ、黒です、真っ黒、ここの部分が黒、黒です、 色は選べないんで、うん、色は黒だけ、うん、黒で、うん、なってるんで、なってるんで、もう以上で、はい、うん、まあぜひね、うん、ちょっと争奪戦とか、うん、なんかまあ確率で言うたらあまり人がいない方が確率は高いけども、ぜひね、たくさんの人に見てもらえたらなと思いますんで、ね、うん、実際しょうもないことわちゃわちゃ言いながらやってるんで、うん、思わないかもしれんけど、うん、ベイプの参考になるかどうかは別として、うんうん、こういう感じのものもあるんやっていうのを、うん、どんどん発信できたらなと思いますんで、うん、ぜひチャンネル登録して、ぜひともやつ、うんうん、これからもね、うん、また見てもらえたと思いますんで、うん、まあいろんなそのご意見、うん、ご感想もコメントでいただけたら、うん、全然読んで全部見て、うん、返させていただきますし、はい、はい、ということで今回は、はい、SXK さんのバンダムボックス超オレンジかわいい、うん、サイズがいい、やっぱオレンジかわいい、シルバーもかわいいし、バンダムボックスのレビューと、うん、バンダムボックスのプレゼント、ホイトモッド RDA のプレゼント企画も一緒に、一緒に、はい、やらせてもらいました。また次回、はい、まあ、この動画が、はい、よかったら高評価、グッドボタンで、まあ、あんまりやったなと思ったら低評価で、全然そんな感じじゃないからでもいいし、で、はい、あとはまあコメント欄にね、はい、なんかいろいろ言ってもらえて、はい、例えばリクエストとかあれば、はい、まあ、それにも答えていけたらなと思います、はいはい、ということで、はい、以上、以上、バンタムボックスのということで、まあ、バンタムボックスのレビューでした、トップレート企画でした、プレート企画でした、はい、ありがとうございました、クールポコでした、クールクールクールポコ、なーにやっちまったな、ぶっ殺すとてめえ、ありがとうございました。それ最後叩かなあかん絶対。